こんにちは、テリーです。こんばんは、ゆっくりです。ご視聴ありがとうございます。ありがとね。さて前回は、メサが近々見つかる前兆とも言える縁起の良い羊を見つけました。それはいいのだけどまた峡谷に落ちたわね。穴に落ちたところで気を緩めてしまったのが敗因です。長くプレイすればするほどレアな仕掛けに引っかかりそうなので、さっさとメサを見つけ出したいところです。さて、バイオーム表についてはジャングルの突然変異とメサが残ったまんまです。地図の方はちょうど30枚で、山手線の内側2つ分が入るほどの広さになりました。ここまでメサが出ないのは予想外の予想外の予想外です。キノコバイオーム以外は10枚も調べれば見つかると思ってたんですけどね。さて今ちょっと困っているのが手持ちの地図の並べ方です。ラバのインベントリは横幅5個しかないので、31枚目以降の地図がはみ出してしまうんです。とりあえず全体的に左下側にずらしました。26枚目の地図だけははみ出すので変な場所に置きましたが、まあ仕方がありませんね。うおーいつの間に日が暮れてた。やばかった。さて、古い位置調整用の地図は処分して、ぼちぼち新しい位置調整用の地図作成ポイントに移動します。作成ポイントは30枚目の地図の南東の端なのですぐ近くです。さて、作成ポイントの微調整で地図に集中しているところなのですが。ちょっと待てー。こんなところに峡谷とか。しかもよく見るとこのまままっすぐ進んでたら落ちてたじゃないですか。下に溶岩を配置するとかどこまで至れり尽くせりなんですか。そんなことより、地上で廃坑を見つけたの初めてじゃないの？陸地でとなると初めてですね。かなり珍しいはずです。要するに、これもまたメサが見つかる前兆ということですね。そこまでは言ってないわよ。そういえば、地下で素手掘りでの廃坑発見を試みた時は、わずか10時間ほどで見つけてました。それがいつの間に、トータルのプレイ時間が200時間を超えてます。今となっては廃坑発見なんてぬるゲーだったわね。前回の紅白羊に、今回の陸地から見える廃坑、立て続けに天変地異が起こっているようですので、ほんとそろそろメサが見つかりそうな予感です。さて、いよいよ冒険の時間、地図31枚目に突入ですね。前回で味を占めた水蓮の葉を使った川渡りですが、これやっぱり難しいです。けど危なっかしいわよ。万一川底洞窟があったりしたらまたラバの生命の危機じゃないの。そうは言っても、リードで引っ張って川を渡らせる方法がどこまで安全かわからないです。練習して、ラバを水につけずに渡らせるのがベターだと思うんです。まあ、水蓮の葉をケチるのがいけないんです。2枚置けば大丈夫なんです。のように過信するのは誤りで、やはり練習を積み重ねることが大事なんです。さて白樺の森を通り抜けているところなんですが。おお、久しぶりにゾンビに出会いました。ついさっきベッドで就寝したのですがやや遅れてしまったようです。突然変異の砂利山を抜けたところで、これまた随分私好みのトンネルに出くわしました。緑の人が待ち構えていますね。その手には乗りません。そういえば最近トンネルに罠があることが多い気がするわ。罠上等ですよ。スリルとサスペンスがあってこそいいトンネルなんです。それがあるからこそモチベーションゲージが回復するんです。パラポロピロリーン。ただこのトンネル、進行方向ではなかったのが本当惜しいです。引き返すならなんでくぐったのよ。ちらっと石ブロックが見えて気づきました。下り坂の途中にある峡谷はほんとわかりづらいです。ゾクッとします。
まあ事前に石が見えただけまだマシよね。一部だけ露出している峡谷が一番始末に負えないです。さてまたも飛び越えにくい川幅がある川に出くわしましたが、まあ木の上からのジャンプを練習してみましょうか。こっちの木からの方が難易度低そうですね。葉っぱが。ちょっと待ってこれやばい。いやこれほんとまずいわよ。前にラバを助けた要領で下から押し上げてみます。やばい。思ったより水源と水流の境目が上の方にあるようです。ラバの頭上にブロック敷き詰める作戦に変更。埋没ダメージ？またかわいそうなことやっちゃったわね。ショックです。もう少しでメサが見つかりそうな矢先だったのに。先ほどの埋没ダメージは、ラバの頭上スレスレにブロックを置こうとして、ラバをクリックして乗馬してしまったためのようです。埋没ダメージ受けたということは、胴体の真上は埋めることができてたんですよ。ほんとあと少しで助けられたのに。間違ってラバをクリックしないように、ラバの頭上ギリギリじゃなくて、もう少し上にブロックを置けばよかったのかしら。それもまた賭けですね。あれ？なんか深いです。これひょっとして、川底洞窟ではなくて、川底峡谷だったの？やばい、いくつかアイテムが峡谷に落ちているかもしれません。ラバに何枚か地図を持たせていたんですよ。今回収できた地図は3枚でした。2枚足りません。残ったアイテムは峡谷の底の方に落ちてしまったかも。ラバが死んでからまだ1分ほどで、ロストまでにはまだ時間はあります。安全に峡谷に潜っていくにはどうしたら？ぐは。体力ゲージがボロボロです。確実に安全に峡谷に潜る方法はないわね。水に溺れたら死ぬし、水が切れたところに落ちたら死ぬわね。どの道出たとこ勝負ですが、水を抜くことができればまだマシでしょうか。ダメです。これ以上は水抜きしてても時間のロスです。後からプレイ動画で確認したら、飛び込んだ時点での経過時間は3分でした。ロストまであと2分のはずです。暗くてよくわからないのでとりあえず松明設置。水が切れたところに抜けて落下死とか絶対に避けねばなりません。ちょっと怖くなってきたので地上に出て気分を沈めて、今度こそそこまで行きます。ロストまでの時間はまだ余裕があるわね。もうダメ。私の負けでいいです。ギブアップします。ちょっと何やってるのよ。あと少しでそこに着くのに。いやもういいです。こんな真っ暗な峡谷怖すぎます。どうせ水の流れの先に緑の人と一致と雲とゾンビが大量に溜まっていてそこに着いたらボボボンです。うわぁ地上もいつの間に真っ暗とか。プレイ後にプレイ動画と付き合わせてみたら、ロストしたのは地図2枚、サドル1つ、原木2スタック、サトウキビ9スタック弱、というありさまでした。地図2枚と原木2スタックが痛いわね。それとサドルが痛いんです。サドルがなくなれば、今から馬やロバを見つけても乗れません。どうするの？拠点に戻る？いえ、そこまで元気ないですし、サドルが見つかるまでは自虐的に徒歩で地図埋めしていきます。ラバのありがたみを思い知った方がいいんです。さて20分弱徒歩での地図埋めをしていたところなのですが、ちらほらと超レアの桃色羊がいました。30枚目の地図で見つけた桃色羊スポーンエリアがこの辺りまで広がっていたようです。木に登った桃色羊は目立つわね。桃色の反対色は緑系でしたっけ？どうやって降りましょうか。まあ普通に水流してから降ります。ちょっと待って今。
水流してから降りましたが何か？さて、淡々と徒歩で進んでようやく馬を発見しました。けどサドルがありません。村？しかもあの屋根の形状は鍛冶屋です。鍛冶屋のお宝に、もしかしたらサドルが入っているかもしれません。そういえば、肉屋が取引でサドル扱ってたわよね。エメラルドなら4つエンダーチェストにあるんですよ。お宝にサドルがなくても取引でもワンチャンスあるかもしれません。まあ現実はこんなもんですね。わかってます。でもまだワンチャンス。ところで肉屋ってどんな服装でしたっけ？まあ全員当たってみます。違う。ようやく見つけた3人目ですが、これも違う。やたら村人が少ないと思ったらこの村、わずか家が2軒しかありませんでした。なんでこんな時に限って。結局村人が3人しか住んでなかったわね。過去のプレイ経験を合わせてもこれは最小規模の村です。まあこれもまたメサが見つかる予兆なのでしょうから仕方がありません。さて、今回はキリがいいのでここまでです。あえて言えば、この31枚目の地図に入る前はラバ20枚の地図を持たせていたんです。ロストした地図が2枚だけで済んだのが不幸中の幸いでした。ターボラバを失ったのは残念ですが、めげずに頑張っていきます。それではまたね。バイバイ。